こんにちは、エンジャーです。今回もキュークススタジオに付属しているツールを使います。テーマはアッテネーター設計。高周波の回路ではインピーダンス整合や加入力保護のためにアッテネーターをよく使用します。このアッテネーター、日本語では減衰器と呼び、その名が示す通り中には抵抗が入っています。この抵抗の組み合わせによって減衰量が決まるのですが、これもツールを使えば簡単に計算することができます。そこで今回はキュークススタジオを使ったアッテネーターの設計方法について紹介していきたいと思います。ぜひ一緒に手を動かしながらやってみてください。では前回と同じようにキュークススタジオのメニューバーのツールスというところからアッテネーターシンセスを選択します。アッテネーターシンセスが立ち上がりますと、左側に回路のトポロジーが、右側にパラメータ入力ができるようになっています。回路のトポロジーには一般的なパイ型と T 型の他にも3種類回路が用意されていますが、今回はパイ型と T 型で設計してみたいと思います。まずはパイ型のアッテネーターを設計してみましょう。右側のインプットというところにはアッテネーション、セットイン、セットアウト、インプットパワーが入力できるようになっています。アッテネーションはアッテネーターの減衰量、セットイン、セットアウトは入出力に接続される回路のインピーダンスが表されています。インプットパワーは回路に入力される電力のことで、抵抗のワッテージを算出する際に目安として使用します。では実際に設計してみましょう。今回は 20dB の減衰量を持つアッテネーターを設計してみたいと思います。アッテネーションのところに20と入力すると、アウトプットの R1、R2、R3 にそれぞれ抵抗値が表示されています。この R1、R2、R3 というのは上側の図の R1、R2、R3 に相当しています。つまり R1 と R3 には 61.1 オーム、 R2 には 247.5 オームの抵抗を入れると、 Zin から Zout にかけて 20dB 信号が減衰するということになります。ただしこの抵抗値はあくまでも入出力のインピーダンスが50オームの場合の抵抗値になっています。例えばこれが75オーム系の場合ですと、値が変わって91オームと371オームに変わります。これは重要なことですが、アッテネーターの減衰量というのは回路の入出力のインピーダンスによって変わります。つまり何オーム系で使うのかをきちんと理解しておかないと、正しいアッテネーターを設計することができません。今回の場合は50オーム系で 20dB のアッテネーターを作りたいので、この値を50に戻します。さらに実際は 61.11 オームや 247.50 オームというような抵抗は存在しませんので、これを実際の抵抗の値に変換していく必要があります。キュークススタジオでは E 系列に変換できるようになっており、 E6 系列、E12 系列、E24 系列、E48 系列に変換できます。 E 系列は部品の乗数が1桁上がるまでに部品が何種類あるかを示したものになります。例えば E6 系列の場合ですと、1から10までの間に6つの部品があるということになります。この部品の乗数は単純に6分割されているわけではなく、指数関数的に分割されています。 E6 系列の場合ですと、1、1.5、2.2、3.3、4.7、6.8 というような分割になります。そしてこの E 系列は値が大きくなればなるほど部品の許容誤差が小さくなります。つまり E6 系列よりも E48 系列の方が部品の精度が高いということになります。高周波の回路では基本的には部品の乗数の精度が高いものを使用します。
そのため今回は E48 系列で設計を行います。すると R1、R2、R3 の値が 61.90、249、61.90 というように変化しています。これに伴って上側のインプットの値も若干変化していますが、実際に設計するにあたっては気にならない程度かと思います。これで Pi 型のアテネーターの設計は終了になります。では次に T 型のアテネーターも設計してみましょう。 T 型のアテネーターも使い方は同じです。インプットのところに今回は 10dB としましょう。そして入出力の回路のインピーダンスは 50Ω とします。すると同じように R1、R2、R3 に 25.97、35.14、25.97という値が表示されています。この R1 と R2 と R3 は上の T 型の R1、R2、R3 に相当しています。今回は E48 系列ではなく E24 系列で実際の抵抗の値に変換したいと思います。すると 27Ω、36Ω、27Ω というような形に変わりました。減衰量は 10.065dB となっているのでおおむね設計した通りですね。では今回はこのままシミュレーションも実行してみたいと思います。画面下のIntoクリップボードインクルーディングシミュレーションをクリックし、回路ゼリタに戻ります。そして右クリックからペーストと選択すると、回路図上にアテネーターの回路を貼り付けることができます。このアテネーターの回路は R1、R2、R3 がそれぞれ先ほど設計した値 27Ω、36Ω、27Ω で構成されています。入出力のインピーダンスが少し変わっているので50Ω に戻しましょう。そしてこのままシミュレーションを実行します。歯車マークをクリックしてください。保存のためのウィンドウが立ち上がりますので、適当な名前をつけて実行してください。すると連装線路のシミュレーションの時と同じように、左側に連装特性、右側にスミスチャートのグラフが表示されます。今回重要となるのは S21 のパラメーターになりますので、これがどの程度の値になっているのか確認してみましょう。上のアイコン群の中から右から2番目にあるセットマーカーオングラフというアイコンをクリックし、左側のグラフの S21 の線上のいずれかでもう一度クリックします。すると周波数と連装特性が表示されます。 S21 の連装特性がマイナス 10.1dB となっているので、おおむね設計した通りの減衰量になっていることがわかります。連装特性は数値で確認することもできます。左側のタブラーを選択し、エディター上でクリックします。そして S21 を選択し、デシベルで表示する場合には先頭に DB と追加し、括弧でくくります。この時 B は大文字にしてください。すると周波数と連装特性が数字で表されます。この場合は周波数特性を持っていないため、常にマイナス 10.1dB となっています。これでアテネーターの設計は完了です。お疲れ様でした。ということで今回のまとめです。今回はキュークススタジオのアテネーターシンセシスを使ってアテネーターの設計をしました。設計といってもパラメータを入力するだけで T 型、Pi 型それぞれの場合の抵抗の乗数が求まります。設計したものを実際に作るために部品の乗数を選定する必要がありますが、キュークススタジオではE 系列に変換できます。お手持ちの部品や入手可能な部品に合わせて E 系列の値を選択してください。さらに S パラメーターのシミュレーションも実施しました。伝送特性を数値で確認したい場合は、左側のグラフにセットトゥーマーカーグラフを使用するか、
油を使って表形式で表示してください。以上がまとめになります。皆さんはアテネータの設計できましたか？ツールを使えば簡単に設計できるので、ぜひ使ってみてください。また特性インピーダンスの計算でもお伝えしましたが、このツールはネット通信なしで利用できます。つまりアイナルテエンジニアの試験でも使用できるということです。アテネーターの問題も出題される可能性があるため、ぜひ使えるようになってください。次回も窮屈スタジオを使った簡単なシミュレーションをしてみようと思います。取り上げてほしいテーマや操作方法でわからないことなどがありましたら、コメント欄で教えてください。チャンネル登録もお待ちしています。それではまた次回お会いしましょう。